これは許せないなって思う部分ですとか、あと逆にこういうのは好感が持てるなと思う部分ございましたら教えていただきたいんですけど、今日は男性のお客様もたくさんお見えになっていますので、ぜひよろしくお願いいたします。戸田さん、女王もそうなんですけど、やはり女性に手を挙げる男性っていうのは許しがたいなと思います。女王も本当辛い目にあっていますので、そうですね、うんうん、逆に男性のこういう部分は素敵だなと思うのは、やっぱ男性って限定するとちょっと難しいんですけど、はい、男性なぜか大泉さんをご覧になってらっしゃいますか。男性に限定しないと女性的な男性とかそういうことですか。男性に男性ちょっと見ないでくださいよ。ごめんなさいね、ごめんなさい、ちょっとおかしなこと今言いましたけど、僕の顔見るとね笑ってしまうらしいんですよ。そうなんですね。ごめんなさい、今おかしなこと言いました、主演に対してね、ちょっと見ないでくださいよですからね。いやいや、男性のこういうところあるだろ、男性こういう行動、泣くな泣くなお前、完成披露だぞ、聞かれてること答えなさいって笑かさないでくださいお前何分も前に聞かれてたんだから考えてないだろ。いやいや、あるでしょ、男性のこういうところが好きな、こういう行動だ喜ぶあるだろう、なんだろう。ごめんなさい、いいですか。ちょっと壺に入っちゃったみたいですね。休ませますんで。じゃあちょっと一回飛ばしてください。内山さんに伺いましょうか。一回飛ばしましょう。はい、内山さん大丈夫ですか。そうですね。ちょっとじゃあ待っていただいて。はい、その後ね。そうですね。そうしましょう。はい。お前考えとけお前少し。バカみたいに笑って。お前一回内山さん。いやでも。内山さんに言ったんだってもう。一回休めって。爆笑してないで。戸田さん結構あの撮影中でもハマると、ハマると長いんですよ、結構、はい、笑っちゃ う, う、涙をこうやって拭いてる姿何度も見ましたね。そうなんですか、はい、どこのシーンだったっけ、あったよね、おゆきさんの蜂蜜、あ、ね、ダメ、蜂蜜の話じゃダメだね、ちょっと言えないんですけども、ネタバレですけど、ね、菅野さんのシーンで笑い止まんなくなります。熊の感染、あそこはね、そうですね、あそこはすごかったもんね、それで蹴っ飛ばしてもらったんだもんね、はい、そうです、そうです、まあ、笑いすぎちゃってあの蜂蜜という言葉が出てきたら、もうちょっと皆さん、はい、そうですね、ここの話忘れてください、はい、結構面白いシーンになってます。恐れ入ります。よろしいでしょうか、大丈夫ですか。はい、どうもありがとうございました。これでフォトセッションのお時間は終了とさせていただきます。ご協力どうもありがとうございました、それではそろそろお時間も迫ってまいりました。最後にこれから映画をご覧いただきますお客様に、大泉さんと監督から一言ずつ頂戴したく思います。では大泉さんからお願いいたします。はい、なんだかおかしな舞台挨拶になってしまいましたけども、あの映画は大変すごくあの骨太なあの重厚感のある映画でございまして、まあそうは言ってもかなり笑えるんですけども、本当に今までにないあの時代劇というか、このスピード感とこのエネルギーというのにはあのぜひ皆さんに楽しんでもらいたいなと思う映画でございます。少しでも多くの方に楽しんでもらいたいので、今日見ていただいた皆さん、冒頭でも話しましたが、どうぞさまざまな形で宣伝よろしくお願いします。今日はどうもありがとうございました。どうもありがとうございます。では最後に原田監督お願いいたします。ですね、いや言いたいこといっぱいあってもちょっといろいろ忘れちゃいましたけど、今我々生きてる時代っていうのはどんどん悪くなってますよね。毎日ニュース見るたびに嫌なニュースが入ってきたり、それからニュースに出てくるまた顔が嫌な顔の人たちが多かったりとかね。で昔はね、そういう時に映画館に入って映画を見るっていうのはそのエスケーピズムだって逃避だっていうようなこと言われたんですけど、今やはり映画館に入ってその映画を見る時に、この駆け込み女と駆け出し男の時に特にそれを考えたんですけど、時代劇というのは我々が今生きているこの時代よりももっと昔、もっとひどい時代にけなげに戦って生きた、精一杯生きた人たちがいるんだっていうね、そういう姿を見ることによってやはり元気をつけてもらって、でまたこ の, あの、大変な世の中に立ち向かっていくという、そういうすがすがしい気持ちを持ってこの映画を見終わっていただけたらと思います。2時間23分の夢の出来事です。皆さん良い夢を。良い夢を。
どうもありがとうございました。以上をもちまして舞台挨拶終了とさせていただきます。皆さん楽しいお話をどうもありがとうございました。どうぞ大きな拍手でお見送りくださいませ。